京成本線の八千代台駅です。千葉県八千代市なんですけども、以前ですね、東葉高速線の八千代中央駅を歩行動画で紹介しましたが、やっぱりあっちは本当の意味で街の中心部ではないですね。八千代市の中心駅はやっぱり八千代台駅なんですね。駅前の様子を見れば一目瞭然です。八千代中央駅は、市役所の最寄り駅かもしれませんけど、やっぱり市街地の中心っていう意味では、ごちゃごちゃ感に欠けますね。やっぱり八千代台がやっぱり八千代市の中心駅なのかな。バスも来てますからね、京成バスですね。今日は軽く八千代台駅の周辺を散策していきたいなと思います。なんかこう彩り豊かですね、街並みが。今日は2021年4月1日です。まだ4月なんですけど結構暑いですね。なんかちっちゃなバスが来ましたね。マイクロバスっていうか。やはり東葉高速鉄道は新しい鉄道ということもあって、ニュータウンみたいな感じでさ、古くからの市街地っていう感じではないです、なかったですね。やっぱり京成線の沿線は古くから開発されているというかね、元からのこうごちゃごちゃとした街並みが、特徴的ではないかなと思います。こんな風にね、昔ながらの八百屋さんもありますからね。このね、値札がすごいですよね。値札がもうね、やる気を示しているというか、ちょっとしたアーケード街があって、なんだこれ、アラビア語？読めないですね。やっぱり多国籍というか国際的というか、さまざまな国の言葉が踊るというのはやっぱり楽しいものですね。読めないですけどね、全く読めませんけど。漬物、煮物、さざや。漬物と煮物もね、両方とも熟成されてるという感じかな。とは言っても商店街もこの辺で終わりなんですね。ボーリング場ではなくて、ボーリング場の廃墟が工事中で、解体されようとしてるって感じかな。かつてはボーリングってすごく流行ったらしいですね。だから私の両親が子供の頃によくボーリングが流行ってて、ボーリングが上手い人はね、もうなんかアイドルみたいな、そういう扱いを受けてた時代があるそうですけども、当時できたボーリング場が今となっては夢の跡という、そういうね、悲しい現実が。ここまで来ちゃうともう普通の住宅地って感じかな。住宅地ですね。こんなもんか。駅前は華やかですけどね。こん
な感じで斜め横断も禁止ですし、今日はミニ歩行動画ってことで、ここで終わりにしたいと思います。千葉県八千代市でした。